東洋町お花の橋本です。ここ東洋町は土佐最東端の町、徳島県と接し京阪神と高知を結ぶ土佐の東の玄関口です。室戸阿南海岸国定公園のちょうど真ん中に位置し、輝く海に面した東西10キロ、清流野根川沿いの南北14キロの自然豊かな町です。白砂青松の美しい砂浜が広がる白浜海岸は、四国屈指の遠浅のビーチで四季を通じ訪れる人々の心を穏やかにしてくれます。生見海岸は全国屈指のサーフポイントとして有名で、年間9万人もの若者たちでにぎわっています。美しい海を育てる清流野根川には、アユをはじめとする生き物が元気に泳ぎ回っています。暖かな潮風が育むポンカンや小夏、豊かな黒潮の流れがもたらしてくれる豊富な魚介類など、恵みの幸もふんだんです。自然や人、そしてたくさんの美味しい食べ物との出会いをのんびりゆっくり楽しんでください。遊びに来てね。